もしも政治家がいなかったら、朝、街が静かすぎる。放送もない。誰の声も響かない。それでも人は動いている。止まってはいない。ただ誰も指示していない。この世界には政治家がいない。玄関を出ると掲示板がある。名前は書かれていない。ただ意見だけが並ぶ。誰のものかは重要じゃない。内容だけが残る。良いものは残り、合わないものは消える。それだけだ。朝の広場に人が集まる。会議ではない。でも自然に話が始まる。誰も前に出ない。誰も仕切らない。それでも方向は決まる。気づくと人が分かれていく。同じ考えの方へ流れる。それが決定になる。道路の整備も同じだ。壊れた場所に人が集まる。指示はない。でも手が動く。直せる人が直す。できない人は離れる。誰も命令しない。それでも終わる。通勤の流れも違う。時間に縛られない。号令がない。でも遅れない。必要な場所に人が揃う。それが基準になっている。会社に入る。今日の作業が並んでいる。誰が決めたわけでもない。重要なものが前に出ている。それを見て人が動く。取り合いは起きない。会う人が選ぶ。会わない人は選ばない。それで偏らない。会議も静かだ。進行役はいない。でも止まらない。意見が重なるところで話が続く。合わないところは離れる。無理にまとめない。それでも形になる。学校でも同じだ。委員はいない。役割は固定されない。必要な時だけ生まれる。終われば消える。子供たちはそれを自然にやる。ルールも違う。守るものではない。流れるものだ。状況で変わる。変わっても問題にならない。誰も責任を負わない。この世界では決める人がいない。でも止まらない。崩れない。ただ流れている。ふと考える。誰も決めていないのに、なぜ動いているのか。誰も前に立たない世界で、なぜ整うのか。それとも、本当に整っているのか。見えていないだけで、どこかで崩れているのか。この街は流れで動いている。決める人はいない。それでも多くのことは進む。ただ止まるものもある。誰も手を出さない場所だ。必要なのに前に出てこない。やる人がいない。仕事が残る。道の端が壊れたままになる。直せる人はいる。でも今すぐやる理由がない。優先が生まれない。だから後回しになる。ゴミの回収も揺れる。集まる日は一気に片付く。
集まらない日はそのまま残る。誰も責任を持たない。だから波が出る。病院でも同じだ。軽い症状は自然に分散する。でも重いケースは残る。判断が割れるからだ。最後の決断をする人がいない。会社のプロジェクトも揺れる。重要な仕事ほど分かれる。意見が合わないまま止まる。無理に決めないからだ。期限はあるが、優先は流れる。成功は共有される。失敗は誰のものでもない。原因が特定されない。だから改善も遅れる。評価の仕組みも弱い。誰かを上に置かない。誰かを下にも置かない。平らに保たれる。その代わり、差が見えにくい。良い提案は残る。でも強く押す人がいない。広がるまでに時間がかかる。速さは出ない。逆に、悪い提案もすぐには消えない。強く止める人がいないからだ。ゆっくり薄まる。その間、影響は残る。街の中心も揺れる。日ごとに人が集まる場所が変わる。便利だが、安定しない。目印が固定されない。外から来た人は戸惑う。誰に聞けばいいのかわからない。窓口が存在しない。相談先が流れている。それでも大きくは崩れない。流れが分散しているからだ。一点に依存しない。だから一気に壊れない。ただし、遅れる。大きな決断ほど遅い。誰もしょわないからだ。災害の時、差が出る。初動は早い。近くの人がすぐ動く。でも広域になると止まる。誰も全体を束ねない。支援は集まる。ただ、行き先がばらける。足りない場所が残る。全体の最適が作れない。この世界では、整うと遅れるが同時に存在する。崩れにくいが、決まりにくい。それでも人は選んでいる。誰かに任せない形を。ただ一つだけ確かなのは、誰も責任を持たないということだ。それが軽さになる日もあれば、重さになる日もある。この仕組みで、どこまで続けられるのか、誰も決めていない。夜になると、街の流れがゆっくり弱まる。誰が止めるわけでもない。ただ、人が減る。それで静かになる。今日も多くのことはうまくいった。自然に始まり、自然に終わった。それがこの世界の普通だ。でも、残っているものもある。誰も触れなかった問題だ。小さな歪みがそのまま残る。それはすぐには困らない。だから後回しになる。明日も同じかもしれない。そのまま積み重なる。誰も責任を持たない。だから誰も止められない。大きくなるまで気づかない。もしこの流れの中で一つだけ
強い決断が必要になったら、誰が決めるのか。誰もいない。それがこの世界だ。決めないまま時間が過ぎる。それで済むこともある。でも済まないこともある。間違いが起きたとき、それを止める人がいない。修正する力も分散する。今の世界では決める人がいる。その代わり間違いも起きる。でもこの世界では間違いはゆっくり広がる。誰も強く止めない。どちらが安全なのか。強く決める世界と誰も決めない世界。一瞬で変わる世界とゆっくりずれていく世界。どちらが壊れやすいのか。この街は静かだ。争いも少ない。声も荒れない。でもその静けさは本当に安定なのか。表に出ていないだけで下で積み重なっていないか。誰も前に立たないということは誰も責任を持たないということだ。それは軽さか、それとも危うさか。任せる相手がいない世界で人はどこまで自分で判断できるのか。任せられる世界で人はどこまで考えなくなるのか。どちらがいいとは言い切れない。ただ一つ言えるのは、この世界では何も強くは決まらない。だから崩れにくい。でも変わりにくい。あなたなら誰かが決める世界と誰も決めない世界、どちらを当たり前にしたいだろうか。強く進む世界か、静かに流れる世界か。その違いは一人が背負うか、みんなで薄く持つか。そのどちらかだ。正解はない。ただ決めるという行為そのものがこの世界ではどこにも存在していない。それでも今日も街は動いている。静かに、誰にも決められないまま。